こんにちは、花根もさん、こんにちは。昔のいじめで、代表的なものはパシリってやつがありましたね。でもパシリってのはいじめられてたのかなと思うと、今ね、そうとも限らないなと思ってるんですよ。パシリって言葉で分かるように、いじめという言葉ではないんですよね。そしてパシリってやつも別にね、近寄ってこなきゃいいのにまた来るわけですよ。で、なんか誰が何を好きなのかな、誰がカレーパンで誰が焼きそばパンなのかなってね、どんどん覚えていくんですよね。で、ある意味可愛がられるんですよね。で、パシリを使う側の心理としてはこれあるんですけども、そいつがいなくなっちゃうと非常に困るんですよね。で、いわゆるそのグループがあって、その中の一人がパシリしてるんですよ。で、そいつがいなくなると、そのグループの誰かがパシリに降格するんですよね。そういう図がありますんで、パシリっていうのは要するに下部要員だっていう風な考え方もあります。ですので、パシリってやつが別のやつを連れてくると昇格して、新しいパシリができて、そのずっとパシリだったやつが、ちょっとね、偉そうなグループに入れるみたいな感じで、ヒエラルキーがあったのかなっていうところなんですよね。だから、そうじゃなくて、徹底的にパシリをやってずっとその1位にいる、そして逃げても逃げても追っかけてくるっていうのは、ちょっとやりすぎかなと思いますけども、なんかそういうのはなかったような気がしますね。なんか結構ね、そのパシリをやる方もやらせる方も、なんか一定の信頼関係とか協調関係があったんじゃないかなと思っちゃうんですよね。だからパシリがね、全部いじめだとは、いじめの全部がパシリだっていうふうなのはまた違うと思いますけども、そういった感じで別の分野でもいじめられる方といじめる方に妙な相関関係とか相互依存の関係があったりするのかなっていうところありますね。のび太とジャイアンの関係って言ったらあれですかね。それがあったかなっていうふうに思いますね。ちょっと前はですよ。だから、のび太くんみたいにジャイアンにね、いつもいじめられてると、いつも言いがかりをいじめられると、言いがかりをつけていじめられるんだけども、のび太くんも結局またね、ジャイアンのいる空き地に行くんですよ。ジャイアンのいる空き地に行って、ジャイアンに誘われるままに野球をやって、そこで分かりきっているエラーをして、今日負けたのはお前のせいだみたいな感じで、バットでね、ケツバット食らうみたいなことがあったりね、お前俺の荷物、母ちゃんのとこ持っていけみたいな感じで、ジャイアンの家に持ってかされて、でスネ夫と遊んで、のび太はダメみたいな感じで、のび太はダメみたいな感じで手がこうやって出てますよね、駒の外から、のび太はダメ、こんな感じでね。そんなのがあったりしますけども、でもね、ジャイアンもいいやつになる時があって、それがですね、なんかドラえもんの休日っていうタイトルだったと思うんですけども、ドラえもんがその日はね、どっかに行っていないんですよ。で、のび太くんはスネ夫にいじめられても、ジャイアンにいじめられても、なんかうまいことかわしてるんですよね。で、万が一の時があって、どうしても我慢できなくなったら、このブザーを押せって感じで、呼び出しブザーってののび太くんは、ドラえもんから借りてるんですけども、ある時ね、ちょっとしたきっかけで、なんか隣町のね、ガキ大将に怒らしちゃうんですよ。で、隣町のガキ大将がね、この野郎みたいな感じで、のび太くんをとっちめようとするわけなんですけども、そこまでずっとね、のび太をなんかね、怒らしてやろう、あのブザーを押させてやろうっていうふうな意地悪なスネ夫くんとジャイアンがずっとつけてきたんですよ。で、それを見てるんですよね、のび太くんが隣町のガキ大将に絡まれてるところ。おい、のび太どうするんだろう、ブザー押すのかなと思ってたら、のび太くんがブザーを取り出してね、地面に叩きつけてブザーを壊すんですよ。で、もうドラえもんはもう絶対呼ばないぞ、もうドラえもんは今日はね、ゆっくりしたいんだ、もう僕だけで解決するんだっていう感じで、ちょっと男気を見せるんですよ。で、隣町のガキ大将とこれからね、いじめが始まっちゃうのかなと思ったら、それを見ているスネ夫とジャイアンがね、お、なかなかのび太やる気があるじゃんって感じで、助け出しするぜのび太みたいな感じで、そのガキ大将とジャイアンがのび太を守って戦ってくれるみたいな感じですよね。で、ちょっとこれ面白いのが、スネ夫もジャイアンと一緒に隣町のガキ大将と戦うんですけども、その駒の隅っこにスネ夫がこうやってね、震えながらね、立ち向かっているところが書いてるんですよ。そうなんですよ、スネ夫もね、やっぱ怖いんだけども、のび太のためにジャイアンと一緒に隣町のガキ大将と戦う決意を固めるっていうふうなね、そういうふうな関係にあるんですよね。だからここが象徴的なところかなと思うんですけども、のび太くんはジャイアンにいじめられるんだけども、それでもジャイアンとの一定の信頼関係をね、持ってるんですよね。で、結構ね、好きなんですよね、きっとね。漫画の中の出来事なんで、できすぎてるかもしれませんけども、私が見ている範囲なんですけどもね、私の体験の範囲ですけども、
私の、まあ、小中高この辺りにも使いっ走りっていたんですよ。いたんですけども、使いっ走りなんだけども、もうすでに集合場所にね、あのジュースとか持ってきてるんですよね。でやっぱ目かけてもらってるんですよ。でそういう関係があって、まあ、パシリもなかなかね悪いもんじゃないなと思ってましたけども、一番のいじめっていうのはそういう中に入れてもらえないことなのかなと思っちゃうんですよ。まあ、いわゆる無視をされちゃうというかね、存在を認められないみたいなね。で、ここから私の考え方結論になってくるんですけども、あの集団の中に入ろうとするから、そこに疎外感とかいじめとか村八分って存在するんですけども、そもそもどうですかね、孤独を最強として、孤独を目的地にしていれば、人から無視されようといじめられようといわゆるはぶられようと、むしろ願ったり叶ったりなのかなと思うんですよ。私は今隠居っていう環境にいますけども、だからビジネスで誰かにねいじめられたりとかね、上司になんかセクハラを毒ハラを受けたりとか、あと部下によって足を引っ張られることもなくって、全部自分一人でやってますし、近所付き合いもありますけども、はっきり言って近所の人が全員そっぽを向いても全く困らないんですよね。だからそこに向かっていくとどうかなと思うんですよ。で、あとはね、やっぱこう嫌われることを望むわけじゃないんですけども、自分が正直に生きてきてね、人を傷つけるために生きてるわけじゃないと思うんですよ。その上で受け取り方は様々なんですよね。あ、久保さんっていつもあのいいよねって考えてくださる方もいれば、なんか昼の日なんかからね、いい大の男がブラブラして何やってるのかしらとかね。で、私は家事や買い物とか育児も全般的にやるんですけども、いいお父さんねって言われる反面、奥さん何やってんのっていうね、そういう人もいるかもしれません。全部外野の一意見です。関係ないんですよ。家庭内が、そして私のフィールドがね、全部幸せと笑顔で包まれていれば、その中に入ってない人がどう評価を下そうと、ご自由にしてくださいっていう話なんですよね。それこそ人の受け取り方とか考え方まで私はね歪めようと思いませんから、感じたままに感じてくださいってことなんですよ。表現したいまま表現して、我慢したいまま我慢すればいいんじゃないですかと。それはもう私の問題ではないと、私以外の人がそう考えてるだけだよってことなんですよね。ただね、こっからは自分の暮らしに置き換えてみますけども、私はね、子供がね人をいじめるんじゃないかなと今でも思ってるんですよ。だからこそ、いじめられないためには鉄拳、ね、強さを持ってもらいたいし、人をいじめないためには心のね鎧、いわゆるね哲学を持っていただきたいと思うんですよね。だからこの2つ、文武両道っていうのはまさにこのことだと思います。文武両道ね、学問を収めることによって人を攻撃しない道徳を養う、そして武勲を収めることによってね、武術を抑えることによって、守ることができるんですよ、外敵から。で、私はその防御を中心とする攻撃、交差法っていうのがあるんですけども、防御がそのままね攻撃に変わる、そういうふうなねものがあるんですよ。だから攻められない限りは自分で武術を発揮する必要はないっていうね、こんな形の憲法をね子供には教えようかと思ってますね。だからこちらから使う暴力ではなくて、防御のための武術ですよね。ということで、文武両道で今回は収めさせてもらおうかなと思います。まあ、いじめはなくならないということはあります。だけどもなくならないんだけども、まあ、許容できる範囲にはとりあえず抑えていきたいなと思いますよね。まあ、何も死んだりすることはないし、精神を病むまでいじめなくてもいいんじゃないかなと。ちょこっとね、お前パン買いに行ってこいよみたいな感じでね、そのぐらいで済ませてもらいたいなと思いますね、とりあえずはね。はい、ということで本日はいろいろと話しましたけども、いじめの問題ね、非常に大人になっても解決できないことが多いと思います。唯一の解決方法は群れないことかなと思いますよね。誰でも群れないこと無理ですよね。はい、すいません私もいじめの問題は解決できるわけじゃありません。では失礼します。